こんにちは、タナックス営業部の斉藤です。突然ですが皆さん、ツーリングバッグのメンテナンスはどうされていますか？皆さんご存知の通り、タナックスではモトフィスというブランドで、ツーリングバッグを展開しておりますが、今までメンテナンスについてのお問い合わせがあった時はお恥ずかしながら薄めた中性洗剤などでの拭き取りをお勧めしておりました。この度やはりツーリングバッグメーカーとして専用のメンテナンス用ケミカルをご用意したいと思い、新たに3アイテムを発売することとなりました。今回の動画ではどんな商品なのか、またどうやって施工するのかをご紹介できればと思います。最後までご覧ください。まずはモトフィズバッグクリーナーをご紹介します。モトフィズバッグクリーナーはツーリング先でついてしまった雨による汚れや泥、排気ガスの水汚れや保管中に発生してしまったカビなどを浮かして落とすことができるケミカルです。繊維素材、合成皮革、バックルなど様々な素材に使用できるバッグ専用のクリーナーです。次にモトフィズバッグコートをご紹介します。モトフィズバッグコートはバッグにコーティングを施すことでツーリングでつきやすい雨、泥汚れや排気ガスによる油汚れから大事なバッグを守ってくれます。また抗菌剤を配合していますので保管中のカビの発生を防ぐ効果もあります。生地の繊維一本一本に浸透してコーティングするため約3ヶ月間という長期間にわたって性能を保ちます。最後にバッグクリーナーとバッグコートの2本セットをご紹介いたします。クリーナーでご愛用のバッグをきれいにした後にコーティングもしておける便利でお得のセットです。ではまずこちらのモトフィズバッグクリーナーを使ってこの長期間保管されていたバッグをきれいにしていきたいと思います。最初に施工面に付着したホコリや泥をブラシ等を使用して取り除きます。中栓を外してトリガーノズルを装着しクロス等に液剤をスプレーします。スプレーしたクロスでバッグをこすり洗いします。最後に水を含ませ固く絞ったクロスで洗浄剤をしっかりと拭き取ります。しつこい汚れには直接拭きかけ、こすり洗いと拭き取りを繰り返し施工してください。施工前はあんなに汚れ、カビが付着していたバッグもこんなに綺麗になりました。次にモトフィズバッグコートを施工していきます。中栓を外しトリガーノズルを装着し、液剤を施工面全体がしっとりするぐらいまで吹きかけてください。スポンジなどでムラなく全体に慣らしていきます。繊維素材以外の合皮や本革に付着した場合は拭き取ってください。夏場は1時間、冬場は2時間程度乾燥させて完了です。3ヶ月に1度、もしくは効果が薄れてきたら再度施工してください。それではモトフィズバッグコートの効果を実験してみましょう。マスキングテープを挟んで右側がコーティング済み、左側が何もしていない状態です。今回はこちらの油を混ぜた泥水をかけてみます。それではいきます。3、2、1。しっかり弾いているのがお分かりいただけますでしょうか。モトフィズバッグコートをツーリングに行く前に施工しておけば大切なバッグを長くご愛用いただけると思います。というわけで今回の動画はいかがでしたでしょうか。今後も少しでも皆様のバイクライフが豊かになるように便利な商品をどんどん作っていきますので、ご要望などありましたら動画のコメント欄にどしどしコメントください。それではまた次回お会いいたしましょう。